皆さんこんばんは。マイスピーオンラインセミナーにご参加いただきありがとうございます。まずはじめに私の自己紹介をさせていただきます。マイスピーの運営会社、株式会社ツールラボで取締役をしております、タモリと申します。本日はよろしくお願いします。本日はマイスピー何でも Q&A ということで、事前にご質問をお聞きしておりますので、そちらに回答していったり、Zoom の挙手機能や Q&A 機能を利用しまして、セミナー中にご質問を受けたまわり回答していく予定です。本日のセミナーはだいたい1時間程度を予定しております。本日はよろしくお願いします。画面共有をさせていただきます。まず、皆さんもご存知だと思うんですけれども、念のため復習ということで、マイスピーとはということで説明させていただきます。マーケティングって難しそう。集客や販売に手間がかかる。いろんなツールは使いこなせない。そう思う方いますよね。でもなぜ難しいのか。その原因は、やることが多すぎる。その結果、時間が奪われる。作業が増える。本当にやりたいことができない。ビジネスを成長させるのに大切なのは売上を増やすことではありません。売上が自動で増えていく仕組みを作ることです。私たちはこの仕組みを提供する会社です。そのツールが MySP。メールや LINE 配信、顧客管理や商品販売、会員サイトやアフィリエイト管理、すべて一つにまとめました。だからスローガンはすべてがつながる。MySP で広がる。実際に多くの企業や個人事業主に作業時間が減った、売上が伸びた、ビジネスが加速したと言っていただいております。さて、ここで Q&A の最新アップデート情報の紹介としまして、LP 作成機能についてご説明させていただきます。LP 作成機能についてですが、LP テンプレート機能が先週ですかね、リリースされました。ビギナープランでは LP 作成は3つまで、パーソナルプランでは LP が6つまで、スタンダードプラン以上は無制限で LP を作成することができます。この LP テンプレート機能によって LP が非常に作りやすくなったかと思います。で、また、オンラインで販売をする場合には、プライバシーポリシーと特徴法のページが必須となっております。こちらは LP のテンプレート内にあるので、ぜひご利用ください。テンプレートの中にはもう結構もりっと内容を盛り込んでいるんですけれども、ご自身に必要な部分を利用していただいて、いらない部分は削って使っていただくという形をお勧めします。この機能をリリースしたことによって、簡単な LP を簡単に作れることになりますので、そんなに難しい LP を作ってないけど、ワードプレスをレンタルして、サーバーをレンタルして使っているよっていう方の場合には、ワードプレス用のサーバーをレンタルしなくても LP が持てることになりますので、ぜひご活用ください。もし LP のページ数が足りない場合には、アップグレードをご検討ください。詳しくは次回のセミナーにて、この LP 作成機能、LP テンプレート機能についてセミナーを行いますので、次回セミナーにご参加いただければと思います。さて、ここから事前質問に対する回答タイムとさせていただきます。まず、登録フォームに支払い金額を表示させたくないというお問い合わせがありました。ご質問がありました。支払い金額を表示させたくないということですけれども、少し前のアップデートで、新規にシナリオを作ったときに、登録フォームの下の方に金額が表示されるようになりました。こちらがなぜ表示されたかというと、実は特徴法の改正で義務付けられたために表示をする機能を追加した形になります。なので、こちらのスライドにも書いてあります通り、ちょっと待って、金額の表示は特徴法で義務付けられましたということで注意をしていただきたいです。過去作成の登録フォームには表示されていないです。この画面下の方にあります、ペイメントメソッドプライスという置き換え文字が新しくシナリオを作った場合には自動で挿入されているんですけれども、登録フォームデザインからご自身でこちらの置き換え文字を挿入していただくか、もしデザインを特にいじってないよということでしたら、登録項目設定画面から保存をすることで再度表示させることができますので、そうしてください。ちょっと今一瞬画面を共有してお見せしますね。はい。登録項目のそのまま保存するだけでいいんですが、ここの登録フォームの HTML 出力オプション、保存時に既存の登録フォーム HTML を上書きしないにチェックを入れると、登録フォームデザインが維持されたまま登録項目を変更できるんですが、これをデフォルト値の、上書きする状態で変更するっていうボタンを押していただくことで、登録フォームが最新のものに置き換わる形になっています。こちらをご活用ください。もしデザインをいじってしまっているよということでしたら、登録フォームデザインから、この下の方に、ここですね。
もうこれはすでに入っているんですけれども、画像認証とか確認ボタンの上あたりに、パーセントペイメントメソッドプライスパーセントと入力していただくか、置き換え文字の挿入から入れていただくのが良いかと思います。ここですね。ありますので、使ってください。こちらの支払い方法を表示させる方法につきましては、マニュアルもありますので、ご参考にしてください。はい。この支払い金額を表示させないことが、特商法で義務付けられたというお話ですけれども、これを守らないとどうなるかって言いますと、実は違反するとかなり重めの罰則があります。消費者庁の特定商取引の改正についてというところで、詳しく説明があるんですけれども、右下にちょっとちょろっと書いてありますけれども、個人の場合でも表示していない場合、3年以下の懲役または300万以下の罰金。また法人になりますと1億円以下の罰金となってしまいますので、必ず販売を行う場合には表示をするようにお願いいたします。もし、こちら右下の方に、例えば金額が表示されるのが嫌だよということでしたら、支払い方法表示名などで必ず金額を記載するなど、何かしらの方法で金額を表示するようにしてください。すでに支払い方法表示名で金額が表示されているよということでしたら大丈夫だと思います。はい。続きまして、Gmail で SMTP 配信が失敗するというお問い合わせがありました。この Gmail で SMTP 配信が失敗する要因としましては、実は2025年3月14日以前にアプリパスワードを設定した人、それまでも Gmail は結構厳しくなっていて、アプリパスワードを発行しないと SMTP 配信ができなかったんですけれども、SMTP 配信を使って Gmail を差出人にして送っていると、3月14日時点で、実はアプリパスワードがリセットされてしまったようで、Google 側がですね、リセットしてしまったようで、このことによって Google にログインできなくなって、メールが送れなくなってしまっています。そのため、アプリパスワードを再発行して設定し直してください。アプリパスワードを再発行したら、外部 SMTP の設定画面からアプリパスワードを設定することで、再度 Gmail から送信可能となります。ただし、そもそも Gmail を from 差出人にするのはあまり良くないので、MySP からお渡ししているメールアドレスをご利用いただけましたらと思います。ビギナープランの方でも、今年の頭の方で、一つランダムのメールアドレスが配られるようになりましたので、新規の方はもういただいているとは思うんですけれども、すでに以前からビギナープランを使っていて、まだメールアドレスもらってないよという方がいらっしゃいましたら、弊社のサポートまでお問い合わせいただけましたら、一つメールアドレスを発行することができますので、そちらをご利用いただけましたらと思います。また、今までその外部 SMTP を使って Gmail を差出人に送っていたときには、エラーが発生しても、MySP のサーバーから再送していたんですね。ただ、昨年の頭に DKIM、DMARC の設定が必須化となった影響で、差出人が Gmail アドレスのまま、DKIM、DMARC、SPF の設定ができていないまま、MySP のサーバーから配信すると、このメールはなりすましだと判定されてしまって、届かなかったり評価が下がってしまう恐れがありました。そのため、今週のアップデートで、SMTP 配信に失敗した場合には、MySP のサーバーから再送しないように仕様が変更されました。SMTP 配信が失敗していないかは、定期的にご自身にてご確認をお願いします。外部のサーバーになりますので、MySP 側からは確認できないので、必ずご自身にて定期的にご確認をお願いいたします。また、Gmail つながりで、Gmail に届くメールの文字がおかしいというお問い合わせもいただいています。これがどうにかならないかということで、これも仕様変更なんですけれども、Gmail の仕様が変更されて、自動翻訳機能が発動するようになってしまっています。今までの MySP の HTML メールですと、特に言語情報とかをヘッダーに設定していませんでしたので、自動翻訳で翻訳されてしまうメールだったり、翻訳されなかったりとか、不安定な動きをしていました。以前、アップデートでこの新しく HTML メールを作る場合には、自動翻訳されないようなコードを追加していますが、過去に作ったものはどうしても手動で書き換える必要が出てきます。これは、後ほどまた別途にするっていう形で書き換えています。もし過去のステップメールとかがありましたら、このような形で HTML メールのヘッダー部分のコードを書き換えていただければと思います。それでも、まだまだ自動翻訳が発動するよって読者さんに言われてしまったら、読者さんに自動翻訳の、ブラウザの自動翻訳の機能を切ってもらうようにお伝えください。弊社で確認しているところですと、Edge と Chrome で翻訳のされ方が異なっています。なので、Edge は Edge の翻訳の仕方があり、Chrome は Chrome の翻訳の仕方が異なっているので、違ったように見えてしまうということもあるので、そのあたりは読者さんとコミュニケーションを取りながら、
自動翻訳を切ってもらうようにいただくのがいいかと思います。また、もしかしたらヘッドタグ内に、このメタネーム Google コンテンツイコールノートランスレートと入れることで、Google に関しては自動翻訳するなよという、メタタグを入れることで、もしかしたら Gmail に関してだけは翻訳が切れるかもしれないので、こちらの情報もお伝えしておきます。はい。次に、配信条件がうまく設定できないことがあるか、どうにかならないかというご質問もいただいております。そもそも配信条件とは、条件を設定することで、特定の人だけに送りたいメールを送ることができる機能となります。これがなぜうまくいかないことがあるかというと、サポートの方で調べていくと、設定している条件の勘違いが非常に多いことがあります。少しちょっと難しいお話をさせていただきます。一つの条件でしたら特に問題ないと思うんですけれども、複数の条件になった時に考え間違いが非常に多いです。まず、and 条件と呼ばれるものと or 条件というものがあります。and は日本語に直すと、かつの条件です。or は日本語に直すと、またはの条件です。A かつ B の条件の時、例えば、ラベル A かつラベル B、さらに日本語に直すと、ラベル A とラベル B の両方のラベルがついている人っていうのが、こちらがちょっと数学の図式になってちょっと難しくなってしまうかもしれないんですけれども、A という集合と B という集合があって、その重なる部分がかつの集合となります。ここの対象の人に送られるイメージです。次に、OR 条件の場合には、A または B、ラベル A またはラベル B の人に送られるものになります。これをさらに直すと、ラベル A またはラベル B のどちらかにラベルがついている人に送りたいという時に使うものになります。こちらはラベル A の集合、B の集合のどちらか、この全体が送られる人になります。さらにもっと複雑な配信条件で、A ではないかつ B ではないというものがあります。こちらは否定が入っているので、ちょっとかなり難しくなってきてしまうんですけれども、ちょっとこの右側の図も分かりにくくて申し訳ないんですけれども、A ではないかつ B ではないというのは、この右側の網掛けの部分、A と B 以外の部分、この右下の図の反対ですね。この赤い線の部分の反対の白い部分に送られる形になります。A ではないかつ B ではない。OR の反対部分になりますね。これは実は数学で考えると分かりやすくなって、これはちょっと申し訳ないんですけれども、ドモルガンの法則というやつがありまして、not A or B、A or B の否定は A の否定かつ B の否定になるよっていう法則があります。なので、A or B の否定がこの上の網掛け線の部分になりますよみたいなことで、A ではない、かつ B ではないという部分になります。で、また A ではない、または B ではないというものもあります。こちらは、どちらかの斜線が入ってない部分になります。これは and の反対部分になりますので、A ではない、A&B の否定、A ではない、または B ではないというふうになります。なので、この反対を考えると分かりやすくなるかなと思います。and と or が、not がカッコでかかると反転するので、そこだけ分かれば非常に分かりやすくなるかなと思います。よくある間違い事例としまして、支払い方法1、支払い方法2を設定しているとき、支払い方法3、4とあるときに、支払い方法1、支払い方法2のときにはこのメールを配信したくない。支払い方法3、4のときに配信したいっていう時に、この方法を使うことがあります。例えば、支払い方1、2がカード決済。3、4が銀行振込の時に、3、4に配信させたいんだけど、今後銀行振込の支払い方法増えるかもしれないから、カードの支払い方法だけ指定で入れておきたい。っていう時に、カードの支払い方法1の指定は、カードの支払い方法2と入れてしまう場合が非常に多いです。これはどういうことかっていうと、not 支払い方法1& 支払い方法2ということになるので、この狭い部分、A かつ B の狭い部分の否定になります。で、そうなんですけれども、見てみると、重なる部分が配信されないということになります。けど、支払い方法っていうのは、円が重なることはないので、必ず支払い方法1か2か。支払い方法1で出し2だよっていうことはないので、確実に配信される、絶対配信されるメールになってしまいます。なので、この場合には、支払い方法1ではないとき、かつ支払い方法2ではないときというふうにしないといけないので、
マイスピーの設定画面で行きますと、支払い方法をいくつか作ります。銀行振込1、銀行振込2、銀行振込3を作ってあったときに、ステップメールでは、配信条件ですね。配信条件で、まず支払い方法。支払い方法1ではないとき、数は条件なので、支払い方法が値と一致しない支払い方法2とすると、これが、条件が効いているところになりますので、これですね。not 支払い方法1 not 支払い方法2になっているので、支払い方法1は支払い方法2の反対になります。どうですかね。これですね。これになっています。これの反対になっています。ので、これで設定すると、支払い方法が3、4、5、6って増えていっても、支払い方法1と2には必ず送られないようにすることができます。この設定ミスが結構多いので、お気をつけください。で、配信条件を確認するためには、この図のように四角を書いて、丸を2つ書いて、重ねて書いて、それぞれの該当する部分に網掛けをして、斜線を引いていって、網掛けなのかそうでないかというところで、把握していくと、わかりやすくなります。の場合には網掛け部分が該当。この法則を使って、全体に規定をかけるように変換していって、A&B の規定だよとか、A は B の否定だよっていうふうにすると分かりやすくなります。で、MySP で設定するのは実際には右側の設定を設定しなければいけませんので、そのあたりにちょっとご注意ください。はい。ご質問ありがとうございます。もうちょっと先にこちらの説明をさせていただきます。オートウェビナーを初歩から教えてくださいというお問い合わせがありました。まず、オートウェビナーとは何かと言いますと、事前に録画されたウェビナー、オンラインセミナーを設定されたスケジュールに基づいて自動的に配信する仕組みのことです。従来のライブ配信のように、リアルタイムで登壇者が話す必要がなく、オンデマンド配信のようにいつでも開催が可能です。このオートウェビナーのメリットとしましては、時間と労力の節約。一度作成すれば何回でも自動実施が可能になります。また、いつでも何度でも配信可能。24時間365日、いつでも対応可能で機械損失を防ぎます。自動化による効率的な販売プロセスが行うことができます。また、ライブ感の演出もやり方によっては演出することが可能です。さて、オートウェビナーのデメリットとしまして、質疑応答への即時対応が難しいということがあります。録画ですので、質問に対して回答することがなかなか難しいということが挙げられます。また、録画ですので内容が古くなってしまう可能性もございます。また、オートウェビナーを行うための専用のシステムが必要になります。この専用のシステムにつきましては、MySP で対応可能ですのでご安心ください。成功事例をちょっとご説明させていただきます。マーケティングコンサルタント、成島さんの事例になります。仕組みを紹介しますと、まず、オプトイン LP からメルマガ登録用の LP を用意しまして、まずこれをアフィリエーターさん、パートナーさんに紹介していただいています。紹介していただいた時点で、登録時点で500円の報酬が発生しています。で、登録された後には、ここまではよくあるメルマガの報酬獲得の仕組みなんですけれども、この後にこの会員サイト機能を利用しまして、ここがオートウェビナーの肝になる部分にはなると思うんですけれども、会員サイトに3日間限定で無料のウェビセミナーをやりますよ。っていうことで、YouTube なり Vimeo の動画を会員サイトに貼り付けています。また、その下には購入はこちらというボタンを用意しています。で、この3日間限定しか見えない記事を作っておりまして、購入をこちらというボタンを押しましたら、本命サービス14,800円の商材の登録フォームのページに飛びます。こちらが購入まで至ったら、アフィリエーターさんには、商材の60%のアフィリ報酬を支払うように設定しているようです。で、こちら、本命サービスを購入至りましたら、メールも流れますし、
本命サービス自体も会員サイトで公開しています。こちらが、もう全自動で、この入り口から出口まで全部自動で行われているということで、基本的にやることはアフィリ報酬の管理をしていて、発生した報酬をお支払いするというところにお仕事をできているということになります。この無料オプトインと有料商材の購入と二軸が連動するように仕組み化したことで、メルマガの読者リストが増えるだけではなく、ちゃんと売り上げにつながる見込み客を紹介してもらえるアフィリエイトの仕組みが構築できたそうです。また、この方法を取るようになってから、アフィリエイターさんたちから約1000件弱の読者リストを獲得できているそうです。こちらの事例は、実は弊社が開催しているマイスピー総選挙というイベントで昨年入賞されて紹介されている事例になります。もちろん、成島さん以外のスタンダードプランのユーザーさんの事例もたくさん収録されていますので、活用事例集は MySP 通信で1事例集3000枚数交換できますので、ぜひご覧になってみてください。さて、こちらの事例まではちょっとできないかもしれないんですけれども、簡単なオートウェビナーの実現方法をご説明します。ちょっと説明間違ってます。ごめんなさい。A と B のシナリオを3つ用意します。シナリオを3つ用意します。まず、オファー用のシナリオを用意します。次に、説明会用のシナリオを用意します。最後に、本命の商品販売用のシナリオを用意します。この本命サービスのシナリオにつきましては、ご自身で作成されていると思いますので、こちらはご自身のご都合の良いように作成していただければと思います。オファー用のシナリオにつきましては、メルマガのシナリオを利用していただければいいかと思いますが、メルマガにて説明会用のシナリオの登録フォームを案内していただくのが良いと思います。そしてこの説明会用のシナリオがオートウェビナーの本体になる部分ですけれども、イベントウェビナー機能を利用しまして、まずイベント日時を予約させます。そして、会員サイトの機能を使って、先ほどの事例と同じように YouTube や Vimeo の動画を貼り付けて公開します。で、また、フォローメールなどや会員サイトの記事にボタンを貼り付けたりすることで、販売商品用のシナリオへ接続するというイメージになります。こちらのお話は、実はブログにもありまして、イベントウェビナー機能を使ってエバーグリーンウェビナーを構築する方法というところでご案内していますので、こちらもご参照ください。では、簡単にパッとできる限りのところでやってみますね。説明会用シナリオ、はい、を作ります。そして、今回肝になるのはこのイベントウェビナーの機能になります。イベントウェビナーを初期値では使用しないようになっていますので、使用するにチェックいただいて、オートウェビナーですので、特にご自身のご都合とかに合わせず、そのタイミングを販売に良さそうなタイミングを見て設定していただくのがいいかなと思います。開催周期モードをしてにすると、1日1日追加していかないといけなくなりますので、自動でやりたいということですので、例えば、毎日やるとちょっと嫌かなと思う方は、毎週何曜日ということでやっていただいて、毎週、例えば毎週平日だけやりたいっていう場合には、月、火、水、木、金としていただいて、時間もいくつか用意します。例えば、午前中の10時開催、お昼過ぎの1時開催、また夜の20時開催、21時開催にします。で、申し込み締め切り期限っていうのがありますので、60分前までに申し込みしなかったら見れませんよっていうことにしておきます。開催除外日っていうのは今回はちょっと利用しません。1開催あたりの申し込み制限数も特に使いません。で、予約を変更してほしくないので、今回は予約の変更は許可しません。はい。で、この段階で登録フォームを確認しますと、このようにカレンダーが表示されています。なぜこの件数かというと、その設定もイベントウェビナーにありまして、開催日の表示件数が10件となっているので、たくさん表示したかったらここ100件とかにしていただければ、100件分の日付が表示されるようになります。はい。続きまして、登録されたら会員サイトを表示したいということで、会員サイトをまず作ります。会員サイトを作成します。デザインとかは特に今回は気にせずいきたいと思います。そして、記事管理。
ということで、一件記事を作るんですが、ウェブセミナー。ウェブセミナーとしていただいて、公開時期をイベント開始、そうですね。イベント開始の丸分前指定で、イベント開始の30分前からとします。で公開終了日をイベント開始の何分後ということで、例えば動画が30分だとしたら30分後としていただければと思います。はい。そうしまして、コードエディターの方で貼り付けます。保存しました。そうしましたら、一旦登録しますね。はい、登録しました。で、メールには会員サイトの案内を流していただけると助かります。で、ここから会員サイトに、このユーザーで会員サイトにログインさせることができるので、見てみると、まだ表示されています。最新情報もありません。でちょっとデバッグというか確認をしたいので、会員サイト記事、公開時期をちょっと変えます。公開時期を登録から0分後にさせてもらって、はい。ウェブセミナーの記事が出てきました。で、こういった形で、今これは再生メニューが出てきたりしているんですけれども、こちらはJavaScript 等を使って自動再生するようなコードにしていただければ、開いた瞬間に始まるとか、何時になったら始まるっていう、そのイベント日時は置き換え文字で出力できるので、そういったものをやっていただくと、もっと高度なオートウェビナーを実現することが可能です。標準機能でやる場合には、こういった形で動画を再生するという形でやっていただければと思います。で、こちらの記事の下の方に登録はこちらからというボタンを用意しておくと良いかと思います。はい。以上でオートウェビナーの、簡単な処方部分に関しては以上のようになります。次に LINE 連携について処方から教えてくださいというお問い合わせもありました。まず LINE 連携について説明させていただきますと、MySP でいう LINE 連携とは、一括 LINE メッセージが送れたり、個別メッセージが送れたり、ステップ LINE メッセージが送れたり、メールと紐付けて配信後に実行するコマンドで LINE メッセージを送ることができます。こちらの連携方法につきましては、参考動画として下にありますが、MySP 公式チャンネルに MySP と LINE を連携する方法を解説という動画がありまして、こちらを見ながらやっていただくと LINE 連携ができます。また、LINE だけじゃなくて、LINE の中で リフというものがあるんですけれども、そのリフの連携まで行うと、LINE の登録に対してアフィリエイトを行うことができます。通常ですと、LINE の QR を送ったりとか、URL を送ったりする際に、LINE の URL を送ってしまうことで、登録だけはさせることができるんですけれども、リフを使うことで、専用のアフィリエイトリンクを発行することができるようになりまして、アフィリエイトリンクから友達登録していただくと、その友達登録したよ、誰から登録したよっていう情報が MySP サーバー側に送られてきますので、そのことによってアフィリ報酬を発生させることができます。こちらは他にはない機能だと思いますので、ぜひご活用ください。LINE 連携の注意事項としまして、LINE メッセージ配信は無料分がありますが、年々無料分が減っていっておりまして、現状ですと無料分が月200通までしかありません。それ以上は有料になってしまい、LINE 側に別途料金を支払う必要があります。このことは非常に注意が必要です。また、すでにその対象のアカウントが別のシステムと紐付けしている場合には、同時に複数のシステムにアカウントを紐付けることができませんので、どちらかを選んでいただく必要があります。なので、他の他社さんのシステムでもう紐付けしてるんだけどっていう場合には、MySP と紐付けることはできません。
タスさんを辞めて MySP と紐付けるってことはできるんですけれども、その次に書いてある通り、すでに友達がいる場合には、MySP と連携した後に、一度相手側からメッセージを送ってもらう必要があります。メッセージを送ってもらわないと、MySP 側から LINE に友達情報をくれと言っても、取得することができませんので、こちらはメッセージを相手から送ってもらうことで、メッセージが来たということで、誰から来たよっていうのが情報が得られますので、相手からメッセージ、スタンプでもあでも何でもいいんですけれども、送ってもらう必要があります。またよくこれをお勧めする事例としましては、前のシステムからシステム変更をするためアカウントを切り替えます。なので、新しくこちらから登録してくださいねと、前のシステム側で何回か送っていただいて、新しいアカウントに、マイスピード紐付けたアカウントに乗り換えていただくっていう方法があります。この方法のメリットとしましては、LINE は送信が有料になりますので、友達登録だけしていて見てもくれていない人に関しては送信すると損になってしまいますので、そういった人たちをフィルターというか、セグメントをして、本当に見てくれている人だけ、必要な人にだけメッセージを送るように、定期的にやることすることができます。こちらの方法もぜひご参考にしてください。で、LINE の連携ですね。すでにこのアカウントにつきましては、先ほどの動画、説明させていただいた動画を見ながら連携しています。で、入れていただくのが Basic ID という部分と、メッセージング API のシークレット、チャンネルトークンまでやると LINE 紐付けができます。またメール連携機能としてリフの画面を使うこと、リフの設定をすることでリフの登録することもできます。で何ができるようになるかというと、LINE メッセージを送ることができます。ようこそ。こんにちは。のような形でプレビューできますので、こちらからセミナーの登録をお願いします。のような形で URL を案内してもいいかもしれません。はい。で、メール連携というものがありますので、メール連携前とメール連携後っていうので、メール連携前の人にはメール連携してくださいね。メール連携後の人にはメール連携専用のメッセージを送ることもできます。メール連携をすると何がいいかと言いますと、メールを送った際に、配信後に実行するコマンドから LINE メッセージを送ることができるようになります。メールと同時に LINE が送れるので、今週のメルマガを送りましたみたいな形で、今週のメルマガ送信しています。見どころはです。ぜひご覧ください。のような形でメルマガを見ていただくように促すことができます。LINE に関しては長文メッセージはあまり読まれないということが分かっていますので、長文メッセージはメールで送っていただいて、LINE では短文で送って、相互のいい方向で共存していただくのがいいかと思います。はい。また質問のようなこともできて、テンプレートメッセージというものがありまして、まずテンプレートを作ります。質問2択、4択、画像選択肢、画像という形で、例えば質問をします。管理名なので、テンプレート1。どうしましょう。セミナー参加できますか？〇〇日に、5月、6月入りにセミナーを行います。参加できますか？参加できる。参加ができない。で、この選択肢の時にクリックした時に移動させたい URL を設定することができたり、テキストを設定できたりすることが可能です。なので、タップした先を別の MySP の登録フォームにすることも可能です。こういった使い方をしていただければと思います。さて、ざっくり LINE について説明させていただきました。
続きまして、当日質問を受け付けたいと思います。何個か質問をいただいていますので、順番に回答させていただきます。シナリオに登録してあるメールアドの一部、例えば2件のみに対してメールを送る方法を教えてください。はい。ということで、そうですね。ちょっとやりますね。方法はいくつかあるんですけれども、今ちょっといくつか登録してるので、もうちょっと登録します。はい。この時に一括配信のことだと思うんですけれども、一括配信の時に、まず数名だけに送りたい場合、例えば、今登録したサブローには送りたくない場合に、このチェックを外していただいて、以下のアドレスに対するメールを作成します。そうすると、二人だけに絞り込まれます。まずこれが方法1です。でも、ここがたくさんすぎて、ちょっとそこまではできないよっていうことでしたら、次にどうしましょうね。二人に絞り込んで、サブローを抜きたい。ちょっとなんか共通点を見つけていただいて、この絞り込み、上の絞り込みを使っていただいて、絞り込む形があります。で、これを配信すると、二人になります。ただ、サブローを抜きたいとなると共通点がありませんとなると、誰に送りたいかっていうのを、まず事前にラベルをつけて、ラベルで判定させるのが一番簡単な方法なので、ぜひラベルでの絞り込みを活用していただきたいんですけど、メール配信読者。はい。こういったラベルを今追加しました。そして、ユーザー一覧から何かしらの方法で送りたい人が特定できているものとします。そうした場合に、例えばサブロー以外にしたいという時には、この人にラベルをつけます。そうすると、サブロー以外にラベルがついていますね。で、その状態でメールの一括配信の絞り込み条件で、ラベルのラベルあり、メール配信読者とやって絞り込みをすると、対象の読者のみが絞り込まれますので、こちらの方法をね、一番お勧めしております。ぜひ、ラベルでの絞り込みをご活用ください。はい。続きまして、ショートメールを送る際の一般的な使い方。はい。ちょっと今このアカウントについて SMS の設定をできるようにしました。ちょっと待ってくださいね。こっちの方がいいかな。有料シナリオで、そうですね。銀振りカスタム、定期的なお支払い。1000円を1ヶ月ごとに課金したときに、ステップメールの送られ方としまして、登録直後には申し込み支払い前のステップメールが流れます。お申し込みありがとうございました。決済や受領処理があったタイミングで、カードの場合は決済があったタイミングで、決済通知が届いたタイミングで受領処理がされたら、銀行振込の場合にはご自身で受領処理をしたタイミングで、本登録完了時、本登録中、月額課金更新時、月ごと通知のメールが、すみません。こちらは2回目以降でした。初回登録の時には、本登録完了時、月ごと通知、本登録中のステップメールが予約されます。そして2回目の更新の時に月額課金更新時のステップメールも登録されると、月ごと通知のステップメールが登録されます。再登録されます。で、使い道としましては、本登録完了時には初回のサンキューメール、ご契約いただきましてありがとうございましたというメールを入れていただいて、月額課金更新時には更新がありがとうございましたというメールを入れていただくのが、0分後に設定していただくのが良いかと思います。そして、月ごと通知のところに、有効期限から丸日前という形で配信設定をしておきます。例えば、有効期限から10日前の14時頃に、しかも支払い方法が銀振りの定期の人に対して
送るっていう設定をしたときに、メールを送りながら、配信後に実行するコマンドで、ショートメッセージを送ります。ここで、メッセージを、例えば、マイスピーのお支払いに関するメールをお送りしております。ご確認ください。のような形で、ショートメッセージですので、あまり長くならないようにしていただくことだったりとか、URL が入っていると弾かれてしまう可能性もありますので、できるだけ簡潔に書いていただいて、読者さんにプッシュするっていう形がおすすめの使い方になります。SMS も1通何円とかかってしまいますので、料金が。こちらの使い方でやっていただくのがいいかなと思います。説明会参加の事前ノーティスをするとき、説明会の事前案内でもいいかと思います。そういった形ですね。で、また、もし説明会の通知をされたいということで、説明会が、例えば今日のこのマイスピーの Q&A セミナーのような形で、その30分前に SMS の通知をしたいよということでしたら、そちらは、この SMS メッセージ一括配信の方から、電話番号が登録されているユーザーがいましたら、一括メール配信と同じように、この形で作れることができますので、作成するボタンを押して、これはちょっといないのでできないんですけれども、宛先作るという形で先ほどのように、ショートメッセージの作成画面が出てきまして、例えば今からで言うと、約30分後の21時から説明会を行いますので、忘れないようにご参加くださいみたいな形で、簡単なメッセージを書いて送っていただくのが良いかと思います。ショートメッセージはお金をかけてでも絶対に届けたい。どうしても連絡取りたいという時に使うことをお勧めします。なので、不特定多数に送るときではなくて、お金絡みのお話だったり、契約絡みのお話、説明会に絶対参加してほしいときなど、そういったときに使っていただくのが良いかと思います。はい。こちら回答させていただきました。続きまして、あるシナリオに一括配信した内容をシナリオに登録されていない別の人に送る方法を教えてください。シナリオに登録されていない別の人に送るというのはちょっとどういうことを指すのかがわかんないんですが、基本的にマイスピーのメール配信というのはシナリオ登録が必須になっています。そのため、何かしらのシナリオに登録していただく必要があります。なので、そうですね。再送用シナリオを作っていただくのが一番いいかなと思うんですけれども、その方の登録されていない人に送る。登録されていない人に送る自体が、オプトインを取れているのかいないのかということで、法令違反になってしまう可能性がありますので、必ずオプトインを取った上でメール配信をしていただかないといけないのですけれども、オプトインが取れている前提、例えば他社システムさんで登録していただいて、それをマイスピーで送りたいということでしたら、まず事前に、これは以前のシステムから別のシステムで送っている〇〇というキャンペーンに登録していただいた方にお送りしていますみたいなことを冒頭に書いていただいた上で、代理登録をしてメール配信するというのは可能です。代理登録で送る。ただし、そのオプトインにつきましては必ず取っていただく必要がありますのでご注意ください。そして代理登録の場合はユーザー個別登録で、特にステップメール等も登録せずに追加していただいた上で、一括配信をしていただくか、ユーザー個別配信というものがありますので、こちらの画面を開いていただき、一括配信で送った内容をコピーして貼り付けて送っていただき、送信するのがいいかなと思います。内容はテキストをコピーして貼り付けてっていうのが良いかなと思います。もしくは、一括配信しているのを複製するパターンでもいいかもしれないですけど、その場合は一括配信になってしまいますので、一人に対しての一括配信。そして登録するシナリオは元々配信していたシナリオに代理登録させるっていう方法が良いかなと思います。必ずそのシナリオに登録するイコールオプトインを取るっていうことになりますので、そこだけは徹底していただきますようお願いいたします。はい。先ほどの金額を表示しないのはダメとのことですが、タイトルに金額を書いているのですが、それでも OK ですか？そもそも有料診療に金額を記載しない目的は何でしょうかということですが、記載しない目的はわかんないんですけれども、以前メールで聞かれたときには、購入者が離脱してしまうから金額を表示したくないということはお聞きしました。ただ、購入者目線で見ると確かに金額が書いてないと怖いので、
そこはちょっと悩ましいところですけれども、こちらですね、消費者庁の資料がこれになります。通信販売の申し込みにかかる最終確認画面等において、一定の事項を表示するように義務付け、契約の申し込みとなることや、一定の事項につき人を誤認させるような表示を禁止。商品等の分量、対価、支払い時期、引き渡し時期、契約の解除に関する事項等、これを表示しなかった場合や、不実の表示をした場合には、誤認させるような表示をした場合には、行政処分のみにならず処罰の対象になりましたというのがこの今回の改正になります。でですね、まず最終画面には必要なので、確認画面があれば確認画面に必ず入れてほしいということと、リンク方式、特徴法ページにあるリンク方式の場合は、制限が確かあって、例えば Amazon なんかだと注文を確定する前に、なんかプライバシーポリシーとか各種規約はこちらですっていうふうに書いてあるそうなんですが、そういう形でリンク方式は望ましくなくて、すべての項目を最終確認ページ画面で網羅的に一覧できるようにすることが望ましく、URL リンク参照方式で行うことは妨げられないとしたものの、推奨されない方式という位置づけとなっているようで、とにかく表示をしない場合には必ず NG になってしまうので、何かしら金額は表示してほしいですということと、わかりやすい表示にしてほしいですということになります。誤認表示もダメなので、例えば、タイトルに金額が書いてあるっていうのは多分おそらくこのタブとかのこと、タブじゃないかな。一番上のことですかね。こういった感じですかね。タイトルってなるとこうかな。こういう感じですかね。これ、これは1万円だけど1000円になってるんで NG なんですけど、まあこれがなかった時にってことですよね。これがいいかどうかは、ちょっと本当にいいかどうかは確認を取らないとわからないので、私たちから言えるのは、まあ、できれば入れてほしいですと。で、これが何がいいかっていうと、ここ、例えば先ほど定期にした場合に、こう、定期の場合は、定期の情報も入るし、次回の支払いは何日に課金されます。以降1ヶ月ごとに課金ですっていう、こういった情報まで自動的にできるので、置き換え文字を1個入れるだけでこれができるので、こちらの方法をお勧めしています。で、金額が違う場合には、まあこのように切り替わりますので、全部金額が同じで、カードと銀行振込とっていうの違いがあるだけだよということでしたら、まあこういった方式でもいいのかもしれないですけれども、ちょっと誤認表示のところにどう引っかかるかっていうのがちょっと何とも言えないところですので、できれば使っていただきたいと思います。これを表示したくない目的は、まあ、ここに、例えば1000円、2000円、初回1000円、2回目以降1000円って書いてあればいいんじゃないんですかっていうお問い合わせが多かったりするんですけれども、まあ、できればこの情報が、ここの次回課金日とかの情報とかも欲しいようですので、こちらを使っていただいた方が安全なのかなと思います。で将来的にまた法令改正があった場合に、その置き換え文字を使っておいていただければ、弊社のシステム側で対応していきますので、お客様側では特に何もせず、自動的に反映されていくという形になりますので、そこはご安心ください。で、そしてこのページは特徴法やプライバシーポリシーの設定がないので、ちょっと NG なので、そちらは本当はランディングページの機能を使いまして、例えばテンプレートからセミナー、プライバシーポリシーを作成していただいて、またセミナーの特徴法ページを作成していただいて、実際にはこのあたりの情報はちゃんとご自身の情報に書き換えていただきたいんですけれども、書き換えていただいて、特徴法は、特徴法のところに、プライバシーポリシーは、プライバシーポリシーのところに設定していただくと、ここに一応プライバシーポリシーと特徴法のページが出てきますので、
安全かなと思います。はい。さて、ご質問以上のようですので、お時間も1時間を過ぎたということで、この当日分につきましても、一旦締めさせていただきます。ありがとうございました。さて、使い方で今後困った時につきまして、4つ方法がありまして、まず画面の上部にヘルプというボタンが、黄色いボタンがあります。こちらを押すと対象の画面の画面説明のマニュアルが表示されますので、こちらをぜひご活用ください。また、右下にマイス君に聞くというボタンがありますので、何かわからないとき、まずこちらを押していただいて、マイス君に聞いていただくと、中身はチャット GPT ですので、チャット GPT にマニュアルの読み込ませをしてあります。で、またマニュアル以外の情報でもよくある質問に対しては教育していますので、マイス君が回答してくれますので、ぜひマイス君をご活用ください。もし、そのマイス君がちょっととぼけたことを言ってたら、たまにうまくいかないこともありますので、お問い合わせなり、メールなりで、ちょっとマイス君今日とぼけてるから見てあげてくださいと一報いただけると非常に助かります。あと、マニュアルサイトでも、上部メニューからキーワード検索ができますので、こちらもご活用ください。それでも、どうしても解決できない場合は、ログイン後、右上にありますお問い合わせのメニューからお問い合わせ内容を選択していただいた上でお問い合わせいただきますと、サーバーの情報やご契約内容の情報を添付の上、ご質問内容をお送りいただくことができますので、こちらをご活用いただけますと、調査の際にもスムーズに調査ができますので、ご協力いただけましたらと存じます。はい。以上で本日のセミナーを終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。